皆さんこんにちは。生態やみやびのミラクチです。枕が高いといびきが出やすいっていうのをよく聞いたことあると思います。実際にね、枕が高いとこう、ぐーっと持ち上げて顎が引いた感じになって、ここ上気道ですね、空気の通り道が狭くなるっていうのがありますので、その分空気の通り道が狭くなると、そこからその狭いところをね、空気というか酸素をぐーっと取り込もうとするので強く吸ってしまっていびきが強くなったりとかそういうことがあります。やはり枕が高いっていうのはいびきにかなり影響しますので、低すぎてもねまたこれはこれでいびきがまた出やすくなったりするんで正確に高さを合わせてあげる必要があります。どちらかというといびきにねかいてる方っていうのは高い枕をね選んでいる人も多いんですけれども、実際にちょっと低い枕にしてもらってで少し高さの方を上げていってもらう調整の方が良いかなと思います。実際にそういう枕ですね、その高さの方ちょっとよくわからないなっていう時は私のようなオーダーメイド枕正確に作れるところに相談してもらうと良いかなと思います。